で今日は小池戦闘力をピオネネが代行いたします。ピオネネ戦闘力、ピオネネ戦闘力ということで若干違うな。じゃあピオネネこの戦闘力、まあまあ、VIP 行きたてっていうのは、まあ、小池さんとあんまり変わらないので。確かにあんま変わらないな。そうだから大体同じなので。はい、リドリーな、リドリー、リドリーなんですね。ファルコ、まあワリオはないね。確かにワリオ、まあいけるけど全然。え、キングルガノンは、ね、キングルガノン実は諸説あって諸説なんだ。だって有利だとは思うけど、あ、めちゃめちゃ怖い。まあそう、お腹も割れるし、あ、お腹割れるし、もう復帰阻止が意外と噛み合わない。投げ系にはちょっと弱い。掴まれちゃうのが確かにめんどくさいなっていう。はいはい、ガノン倒すのがちょっと苦労する。で、ファルコンでもない。ファルコンはもうメテオされるから嫌だ。本当にガノンでメテオされるの相当じゃない？いや、意外とある。リドリー以外じゃ一番取れるってこと？一番阻止が楽。あ、初めて見た小池戦闘力でメインじゃないやつ。まあ竹扱いだからね。元々太さん自体がさ、かぶせプレイヤーだから。うん、うん、リドリーガチガチ。目標ストックはみんななんか大体14ぐらい、ぐらい、まあ、小池さんだからあくまで。そう、まあそれ平均以上とりあえず。なるほどね。じゃあ14以上、14以上、まあ、やっぱ阻止あるキャラは結構高得点になる傾向が高め、うんうんうん、というわけでよろしくお願いします。よろしくお願いします。うわ、なんかこれ緊張するね。いや、あ、これルール大丈夫？あ、大丈夫、聞いて気にしたよ。はい、でかいわ。でかいわ。あ、そうか、これ違うわ。でかいね。長かったね。改めて。はい、改めて。よろしくお願いします。はい。復帰阻止のクエヌとかでね、来られちゃうと怖いから。復帰多分辛いよね。復帰は辛い。リドリーマジで強い剣士キャラだからな。待って。待って待って、ね、ごめんなさい、本当に、ね、本当にごめんなさい。え？え？待って、これはやり直そう。これはやり直しでしょ。大丈夫、コントローラー。びっくりしたよ。接待されてる。いや、ガチ接待。圧とかデスラーカバーしきれないミスやった。大丈夫かこれ。え、なんか、え、キーコンじゃなくてコントローラーが。なんであっちが行ったの？お願いします。お願いします。怖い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 。本当のやつじゃん今の。うわ、色が金ピカになっちゃった。あのザクレイの色になって。でも強そうじゃないこの色。なんか汚くないですかこの色。でもなんかさ、綺麗は求めてなくない？確かに。えー、さっきの深いね今のは。おお、でか、差し合いっぽくまあ、心なしか小池さんより強く見える。そうだね、怖いね。小池さんより強いね。うん、うん、おっ、上げ、あー、これは辛いね。いい位置まで下から行くの、ね、あれ大事。まずは位置っすね。まあ小池さんだよね、これが。小池さんより読み足くんだよね、これ見てるとね、うん。でかい。あー、惜しい。よいしょ。これなんか投げで取るのも小池さんっぽい。うん、こぶろ。うわ、これはごめんなさい、死んでんだよなこれ。あー、うまい。強い背面なら、うん、おー、潜れる小池さん。小池さん、何でかすぎ。これはあ、強すぎ。無理でしょこれ。これは積んでる。リレーの D 強いね。強い。この DA 本当一番強い。一番ごめん持った。うん、結構過小評価されてるキャラって言われるもんね、リドリー自体が。うん。技は揃ってるよね、体に。技は揃ってますね。ちょっと使ってましたけど俺も。技は強いですよ、ね。小池さん、ごめんなさい。よいしょ、よいしょ、うわ。これはすぐ落ちます。まあまあまあ、とりあえず3ですね。
嫌だ、そのガチメガネ。すぐ何にもない。この技強すぎ、くうまい。惜しい。おー、いい空母。小池さんが出ない。強い。投げ、くうまえ、上長、強い。うまい。いや、さすがに天井が積んでるから。回避しちゃうと、これはきついですね。お、いいよ。強い。強いぞ。崖強すぎる。キンクルヤ。キンクルヤ。うまい。着が出ない。うまっ。うわっ、ブブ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 ブ。ルートがなくて。すごいな。不規則性。うわっ。うまっ。今日マジで神。この人マジ強いね。うん。剣士キャラは結構だるいと思いますけどね、うん、だるい、うん、よーし、投げを一瞬変更することになって、これまずいんじゃないの。黙々とストック取ってるな、ね、高い。うわー、危ねえ。あー、でか、でかすぎ。よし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 、強い。ちょっと無理だよ、これ。うまい。リドリーの復帰阻止が強いんか、ガノンの復帰が弱いんか、神のみぞ。なんか見てる感じでもガノンの復帰よりリドリーの復帰阻止だよね、多分。刺さってる感じしますよね。うん。たごーくいくらあのジャパニーズ小池といえど多分阻止されてる気がするわ。復帰がうまいと巷で有名な。そう。わざとわざと。あの小池ですら多分阻止される。復帰阻止ルートに見える。クロでなくて。くらえ。強すぎ。クロの展開良すぎなんだよな。はい、強い、うん、その技。あー、これガラスがない。お子様偉い。よいしょ。逆向いて。無敵時間が一番怖いんだから。いや、ガノンの無敵は最強です。無理。うまい。うわ、ジャンプでかわして。うわ、クマの渋いね。小池さん下投げ、クーマへ、クーマへ、ジャンプしない。うますぎ。うわ、え、うまくない。うまい、今の、ね、復帰ができない。怖い、一番これが。なんか絶妙に逃げ切れないジャンプの高さしてんだよな。ああ、え、浅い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 。あのジャパニーズ小池だったら今どうなってますか。いや、さすがに戻ってますね。さすがに戻ってます、小池さん、ごめんなさい。小池さんがやりそうな。やったら怒ってた俺。さすがにね、ちょっと反省文だよピュルネさん今のは。ああ、それ強い。あー、違う、違う。はい、記録は11。11ストック。まあ、まあまあ、でも、ね、あの前例がないからさ、高いか低いか分かんないんだけど、まあでもやっぱこれぐらい。11相当すごいけどな。はい、あれ、ノーコンシーよ。あー、オッケーオッケー。今度ね、ジャパニーズ小池戦闘力ちゃんと止まらなきゃいけないからね。そう、そうね。だから次はだから小池さんとねねさんで格付けチェックが始まるから太さを使って。そう、どれだけ差があるか、どっちが強いか。リドリー動くね。チームの時使ってた。チーム。ああ。基本的チーム。ね、イグライトの時も使ってたよね。そうだけ。強かった。うまかったね。じゃあリドリー解説してもらうか。知らない何にも俺。下火が強いぐらいしか知らん。終わるか。はい、じゃあ記録は11。11でした。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ぬるっと終わり。